こんにちは、カワポンです。立教大学の2024年度の共通テスト利用入試のクォーターのご紹介をします。文系の学部で全て3教科方式になります。河合塾の2023年の5月時点の数字になります。立教大学の共通テスト利用入試の英語は英語の外部検定のスコアでも出願できます。スコアに応じて共通テストの英語のスコアに換算されます。それがどこまで反映されているか少し不明なところはありますが、ひとまず記載されていたデータをそのままご紹介します。まずはボーダーが 85% 以上の高得点率のゾーンは異文化コミュニケーション学部と経営学部、文学部の文芸思想学科になります。看板とされている経営学部と異文化コミュニケーション学部はさすがに高めとなります。 80% から 84% の間の高めのところでは現代心理学部の心理学科が 84% でした。ここはニーチャーキャンパスになりますが、人気は高めになりますのでご注意ください。 79% 以下のところで気になるのは法学部の3つの学科が全てここに該当しています。お得な印象です。経済学部も2つの学科で 78% となっていますので、ここもお得な印象です。コミュニティ福祉学部では2つの学科で大きな差がある印象です。2023年度から学部に昇格したスポーツウェルネス学部は 79% でした。ということで今日は以上になります。ありがとうございました。